皆様ようこそお越しくださいました善喜と申します。今回ご紹介させていただきますのはバンダイさんから発売されております超人戦隊ジェットマンスーパーミニプラ天空合体ジェットイカロスになります。この動画ご覧いただいている皆様、ジェットマンご存知でしょうか。私善喜おっさんであることは、常々公言はしているんですけれども、実はジェットマン全く見たことがありません。今回ご紹介するにあたってウィキとかいろんなところで、情報ぐらいは仕入れはしたんですけども、じゃあなんで全く知らんのに見たこともないのに買ったのかっていうことなんですけども、ただ単に合体ロボが好きだというのと、あとはバンダイさんのスーパーミニプラ、この間いくつか作ったことがあるんですけれども、非常にクオリティが高い、出来がいいということで今回購入したんですが、そういったこともありますので、今回のこの紹介の動画につきましては、ジェットマンを知らないくせに合体ロボが好きとかスーパーミニプラが好きという理由だけで購入したおっさんのレビューということで、ご理解いただければなというふうに思います。で、自分なりに調べた範囲ですけれども、こちらのジェットマン放送されたのが1991年平成3年で、スーパー戦隊でいきますと15作品目になるそうです。1991年って言ったらもう今から28年ぐらい前の話ですので、当時、幼稚園、保育園、あとは小学校の低学年ぐらいで、リアルタイムで見てたよっていう方がもう今、35、6歳になっているということですので、時代の流れですごいなぁなんて思います。で、早速パッケージなんですけれども、画面がモノクロではないです。もともとボックスがモノクロなんですよね。対象とされる年齢層の方が35、6歳ということであるのかもしれないですけれども、非常に渋いです。5台のスーパーメガが変形合体。ここにジェットイカロス。で、ここにイカロスハーケンがちょこっと見切れているのがこちら側。反対側はイカロスハーケンが手前にドーン。で、ジェットイカロスのバストアップの写真になっています。で、こちら側には、両方のですね、写真が全体とか載ってて、反対側には、ジェットマン5人のメンバー、賞味期限が書いてあります。で、上が、見切れるので、ちょっと斜めで申し訳ないですが、こんな感じで、ドドーンと書いてあります。本当にこの色味から言って、大人向けっていう感じがしますね。このボックスを見ててもあれなので、中身から5個のそれぞれのボックスの方を出して並べてみたいと思います。箱から出して並べるとこんな感じになります。ではパッケージの方、近くでお見せしていきますが、ざっくりとした大雑把なデザインは全て同じものでした。5個とも同じですね。ここに書かれている何が入っているかっていうのだけがそれぞれ違っています。まず正面、こんな感じ。左上にそれぞれ5台の、ジェットマンのマシンのスペックが書いてあります。長さ29メートル、重さ15トン、最高速度マッハ7とかですね。で、反対側は横向きのパッケージ。で、こちらにはジェットイカロスとイカロスハーケンのスペックが書かれてます。で、左側面にイカロスハーケン、右側面にジェットイカロス。で、上は、名前のロゴだけですね。で、下に、ラムネガスと。で、早速開けていきたいと思うんですけれども、このミニプラは、パッケージの内側の印刷ではなくって、ここですね。パッケージの中に同梱されている詳しい取扱説明ということですので、別に紙が入ってるみたいですね。で、今回5個と、そう数も多くないので、せっかくなので全部開けて、こんな風なランナー、パーツが入ってますよっていうのをお見せしたいなと思います。では早速1番、ジェットホーク、開けてみたいと思います。結構これ厚みがあって、ボリュームあるんですよね。ここが開け口。お、すごい量。紙類は、とりあえずいいとして。いましたね。ラムネ。お、結構な量ですね。シールは、番号が14番まで。そんなに多くはないですね。赤とグレーとブラックのパーツ。で、これが別袋に入っていた、頭とか、クリアパーツ。これ胸ですね。
金色の塗装されています。これがジェットホーク、2番ジェットコンドル、これも2袋ですね。まずは美味しいラムネと、ベースカラーが黒みたいなので黒、シルバー、ホワイト、それとシールとクリアパーツ、これコクピットのキャノピーかなんかですかね、と小さいカラーパーツになってますね。で3番ジェットオール、ちょっとこれ軽いですね。ラムネと、これは一つの袋にまとまってますけども、シールとこのキャノピーっぽいちょっと黒く塗装されたクリアパーツと、部分塗装されている黄色のパーツと、でもこれ型っぽいところですけどものパーツですかね。でジェットスワン、ラムネと、これも1個の袋まとまってますね。シールとキャノピーっぽいところの、クリアパーツと、これ武器ですかね、刀っぽいので、とかカラーのパーツ、これなんか刀の使った絵のとこっぽいですね。で最後ジェットスワロー、こちら2袋ですね。シールと白ベースと黒のパーツと、キャノピーっぽいところと部分塗装された黄色のパーツと、あとは色プラですね。これは斧ですね。武器豊富にあるっぽいですね、こちらは。あとラムネですね。こちら、ちょっと画面入りきってないですけども、結構な分量あります。では早速これを組み立てて、まずは合体する前の状態とかも含めてざっとご紹介したいなと思います。一通りざーっと見ていただきましたが、いかがでしたでしょうか。ジェットマンの、公式サイトってわけじゃないですけども、詳細に書かれているようなページとか拝見すると、若干この1号というかこの赤の
レッドホークが実際の作中に比べると若干こう丸っこくなってるかなっていうぐらいで、あとの4期についてはほぼほぼ原作の通りの、まあ、フォルムでしたね。で、ここからは、まあ、一つずつ細かくお見せするのも合わせまして、先ほどお見せできなかった付属の武器とか、パーツとかをまず先にご紹介したいなと思います。ちょっと順番はバラバラになっちゃいますけど、まずこちら左にあります。これが、まあ、手ですけども、まあ、変形の中に組み込めなかった差し替えのパーツってことになるかと思うんですが、原作のその、まあ、説明とかを拝見すると、ショットパンチャーっていう、まあ、ロケットパンチをジェットイカラス打ってたようなので、まあ、他のも含めて、まあ、これもある意味武器の一個として捉えてもいいかもしれないですね。左右それぞれ一個ずつです。続きましてこちらが、イカロスクラッシャー。まあ、ハンマーですね。で、これ5箇所のところで、繋がってるので、こういうふうに多少鎖っぽく、じゃらじゃらと動きます。これすごいですよね。まあさすがに全部の鎖をそうしてほしいとは言わなかったですけども、こう1本だけピョーンって棒になっちゃってるのもある中で、これだけ動けば十分だと思います。で、こちらがまあメインの武器と言ってもいいと思いますけれども、これがバードニックセイバー。かっこいいですよね。ここがバード、鳥のような模様。ここの部分はシールになってます。まあ、これが多分メイン武装ってとこですよね。続きまして、イカロスアックス、斧。まあ、特にシールとか何もなくって1個のパーツだけで再現されております。そしてこちらが、イカロスマグナ。すごい名前ですけども。まあ、ハンマー。この赤いところだけシールです。ドーンってやつですよね。で、これが、ジェットダガー、2本。と、これが、ジェットランサー。で、ジェットランサーに、このジェットダガーをくっつけることができるので、これで、トライランサー。かっこいい武器ですね、これ。以上が武装パーツおよび手になります。で、ここからは一つずつ近くの方でご覧いただきながら、イカロスハーケンへの合体の方も合わせてご説明していきたいなというふうに思います。まずはこちらジェットホークになります。まあ、手の大きさと比べて大きさこんな感じですね。赤が基調となっててかっこいいです。まあ、若干ずんぐりして可愛らしくなっちゃったっていう風には見えなくもないですけれども、十分じゃないですかね、色味とか。この羽のところとか、この目のところ、あとここの、まあ何でしょう、頬のところとで読みますか。この辺がシール。このくちばしのところとか、ここの部分、すべてこの辺は塗装ですね。と、あと色分けのパーツ。この白いこのひし形のところも、これ実はシールじゃなくて、色分けのパーツなんですよね。非常に細かいです。後ろ。まあ、これが他のやつと合体するときの、まあ、ジョイントパーツ的なものなんですけれども、まあ、ここのところは取り外して、後で組み合わせるときにやりやすくなっています。ジェットホーク。ここに1って書いてますね。ではまずこれをイカロスハーケンへの合体準備状態にします。まずは、ここを開いて、このようにします。で、この主翼の前半分を押し込みます。反対側も同様。で、主翼の後ろ半分、前にこれを起こして下に下ろす。手前に畳んで、内側に入れて元に戻す。反対側も同様に起こして下に下ろす。前側に畳みつつ後ろに収納。で、戻す。こんな感じですね。で、この上の部分をここからパカッと開いて、
一旦頭を前に出してこの左右の部分を180度回転させます。頭を戻してもう一度上を締める。ここのピンとここの溝で位置が決まるようになってます。で、まあ、ここの部分を少し開けておいて、これで、イカロスハーケーの合体準備状態の完了になります。続きまして2番、こちらがジェットコンドルになります。公式の方ですと若干この羽がこう垂れ下がっているのがジェットコンドルの特徴みたいですね。まあ、空もちょっとこう跳ねてる感じになってるみたいです。造形デザインはこんな感じ。目のところ、これシールじゃなくて色分けのパーツなんですよね。すごいです。ジェットコンドルとこの、最初空気穴のダクトに見えたところが数字の2で、羽のところとここの真ん中の赤いところがシール、あとは全て色分けのパーツで再現されてます。ジェットコンドル造形デザインはこんな感じ。でこちらもイカラスハーケーンの合体準備状態にします。まずはここの部分を左右に開いて畳む。で翼も畳むんですけども、ここの部分に、ピンがあって、ここのピンとピンが噛み合います。内側に畳んでここでパチッと合わせる。反対側も同じように畳んでパチッで、機首を内側に折りたたむ。でここを引き伸ばすんですけども、よいしょ、ちょっとこちらの分かりやすいね。この真ん中の細い軸、これが本当に細いんですよね。説明書でも組み立てるときにここ破損注意っていうふうに注意書きが書かれてました。で一旦これをこっちに下ろしつつ、ここの部分を引き抜いて裏返して、ここの部分にこちらから差し込みます。で、あ、ここも一回なんか反対でしたね。反対向きにしておくと。でここまで曲げたら、ちょっと分かりにくいんですけども、ここの中にある軸みたいなところとここの部分のピンですね、この穴とピンのところを合わせて、これをちょっと埋めて、これで合体準備状態の完了になります。で続きまして3番、ジェットオールがこんな感じ。この黄色のところは最初から塗装されてた部分です。でこの目のところ、目でいいんですけど、いいんですよねこれ多分。目のところも、別パーツ、これはシールではないです。でこれ横になって余計なんか空気穴見えますけども、こう見て、3ということですね。このコックピットというか乗るところ、クリアパーツになってます。これかっこいいですよね、造形。ではこれをまず変形させます。まずここの羽の部分を取り外します。まあ、これが完全な鉛パーツになっちゃうと残念なんですけどね。で続きまして機首を折りたたみます。でここの肩のなる部分、この黄色の部分が上にスライドします。よいしょ、こういう風に上に上がります。上がりきったところでここの部分を外に出して、ここも伸ばして、ここの部分と揃えます。でここの中の明るい黄色いパーツ、これ合体ジョイントになりますので、これも外に出してこういうふうにしておきます。これで合体準備状態の完了。続きまして4番、ジェットスワン。まあ、これがあのコンドルと違って羽が一回こう下がって上がるみたいなダブルの字になってるんですよね。これもあの鳥でいう目のところが別パーツで色分けされてます。ここはクリアパーツ、まあ、これ4って分かりやすいですよね。
まあ、大雑把な造形は2番のジェットコンドルと同じですね。で、これを合体準備状態にします。工程は同じですね。もう刺さってやってしまいますけれども、先も変えておきますか。で、機首を畳んで、ここを伸ばす。で、こっちに畳みつつ、ここを抜いて、ここに反対側から向きを裏返して差し込む。で、この部分をまっすぐにして縮めながら、位置合わせのピンで戻る。合わせれば合体準備状態の完了になります。そして5番、ジェットスワロー。このジェットオールとかと同じように目は別パーツの色分けになっています。で、ここの羽の部分がウィングシールになる部分ですね。まあ、イカラスハーケンの段階では余りパーツになってしまいます。正面とか横から上からこんな感じです。で、早速こちらも合体準備状態にします。このシールドを外して、機首を折りたたむ。で、この肩の外の青い部分を上にスライド。よいしょ。で、ここの部分を外に出しつつ、ここを展開。で、形を整えて、おとと。で、この合体のジョイントパーツを出す。これで合体準備状態の完了になります。ではここからいよいよイカロスハーケンに合体させていきます。まずはジェットコンドルとジェットスワン、この2番と4番ですねを、連携させるんですが、どっちがどっちかわからなくならないようにちゃんとここに並べてみると、ここにピンと受けの穴があるんですね。反対側にはありません。これありがたいですよね。私みたいによう知らん人間でも間違いなくきちんと組み合わせられます。ここのピンとここのピン同士で接続。で、説明書の方ですと先にこのジェットフォークの中からこのジョイントパーツを取り出す方がやりやすいかもしれないですね。で、このように、こっち側に1個、こちら2個ピンがありますので、2個ある方をこちらのピンに差し込みます。グッと、こんな感じですね。で、ここのピンをこちらの穴に差し込みます。で、それぞれ左右に、ジェットオールと、ジェットスワローを合体させます。ジェットオールがこっち側、右側ですね。ここのさっき出したジョイントとここのピン、こちらのピンとここの穴でそれぞれ合体させます。ここ沈んじゃいましたけども、よいしょ。ここで反対側も同様に、このピンとここのピン、でグッと差し込みます。そしたら最初に開いておいたここの部分を合わせるように広げれば、こちらでイカロスハーケンの完成になります。おお、正三角形、ほぼほぼ正三角形ですかね。かなりこの統一感のあるデザイン、まあ、普通に立っちゃいますけれども、かっこいい、シャープでいいですよね。こんな感じで飛んでたんですがね、作中知らないですけれども。で、
ランディングギアみたいなものはないんですけれども、ここの部分を起こせばこうやって着陸体勢のようなこともできます。一度それぞれの飛行形態に戻しましたので、ここからはいよいよジェットイカロスへの変形合体の方をしていきたいと思います。先ほどと並びが違うのは、私が右と左間違えないようにという風で置いただけですので、その辺はご了承ください。ではまず、また番号順に行きますかね。ではまずこちらジェットホークの方からやっていきます。途中まではイカロスハーケンになるときと同じですね。羽を広げて主翼を収納、前半分ですね。この収納気持ちいいんですよね。でここを開いて前に畳んで後ろに折り込んで戻す。反対側も一回起こして下に下ろす。前に畳んでから後ろで収納、こんな感じで同じようにここを開いて頭部を出す。で機首の部分を内側に折りたたんで閉じる。これちょっと位置決めのピンとか溝があるんで綺麗にはまりますね。でここの穴のとこにこの首の後ろのピンを差し込んで、これで上半身および頭部の完成。続きまして2番のジェットコンドル。まずは機首を畳んで、でここも先にやっていきますかね。で、羽を畳む前にこの部分ですね、これがここから出てくる太ももの部分のスライドのピンになっているものですから、まあ、こことか爪を引っ掛けて出してもいいんですけども、硬くて出ない時とかにここのピンを両側ありますので、ここに爪をかけてグッと押し上げると出てきますので、ここのピンの止まるところまで引き出しておきます。とここの部分とここの部分もまた今度ピンで固定されるようになってます。翼を畳んでここの部分でパチッと、反対側も同じようにパチッと反転させて、でまたここを引き伸ばして一旦ここの部分を下に下げてここを抜いておきます。点検は脇を置いておきますけども、で今度は上の方に軸を使ってうまいこと持っていって、先ほど外していたパーツをここのかかとの部分に下から差し込みます。でここ足首になるんですんでですけども、まあぴったりくっつけちゃうよりは少し浮かしておくと足首がこう左右に動いてぴったり設置するのでいい感じになります。じゃあここに置いておきますか。で続きまして3番、ジェットオール。まあ相変わらずここは取っちゃいますね先に。で機首を畳んで、このショットパンチャーをここに差し込みます。これで右腕の完成。そして4番、ジェットスワン。これも機首を畳んでここの部分を左右に開いて、で先ほど同じですね、ここの部分がこっちに来るまで足の部分を引き出していきます。一番ここで引き切ったら翼を立て、反対側も同様、こっちは反転で、つま先になる部分を引き伸ばしつつ一旦下げて、ここの板というかパーツを外して上に上げる。でこれをかかとの部分に下から差し込んでパチッと、で少し浮かしておくとかっこよくなると。
して最後ジェットスワロー、この部分を外して、まあこれはこのまま羽を畳めば、あ、なんかかかってる、よいしょ、あ、これだな、取っ手の部分でしたね、取っ手の部分を起こして畳めばウィングシールドになりますね。後で持たせます。で本体の方、まあこれはもうここのキースの部分を畳んで、ここにショットパンチャー手首を差し込んで完了です。最後に合体させます。まあこれも私個人的にはここのジョイントは先に外しておいた方がやりやすいかなって思います。これにそれぞれ右足と左足を接続で、ここの部分にジェットホークですかね、差し込む。最後に腕を差し込めば、よいしょ、こんな感じですかね。これでジェットイカロスへの合体完了です。最後にちょこっと武器を持たせてポーズを取らせてみました。これここのかかと浮いてますからね、それでもちゃんとこうやってポーズを維持してちゃんと立てれるってすごいですよね。で関節の可動域も非常に大きいです。まあ、肩だけ見てみても単純にこう前後にぐるぐる回るだけじゃなくって、こういうふうに怒り型の方向に動きますし、後ろの方にも、引き出しジョイントが、ね、関節があって肩がこう開いたようにできます。肘の部分もまああの機種が見えちゃうのはありますけれども、ここの部分でこういうふうに90度以上角度つけることができます。で、股関節はボールジョイントなので、かなり自由に動きますし、膝の部分もここの部分がつながってるだけなので、こういうふうに180度近くまで膝も曲がります。で足首はまあ先ほど変形の時の、ギミックの関係もあるので、まあ、伸ばしてちょっと軸1本だけになっちゃうのは不安定ですけれども、左右に角度を変えることができます。つま先の向きも変えられます。で各関節もきちっと、固めになっているので、無理なポーズを取らせてみてもちゃんとその状態で、姿勢を維持することができます。やっぱバンダイさんのミニプラすごいですよね。というわけで今回はバンダイさんから発売されております超人戦隊ジェットマンスーパーミニプラ天空合体ジェットイカロスご紹介させていただきました。やはりミニプラいいですよね。作ってて楽しいし、合体させてワクワクと、そういった要素がいっぱい入っています。価格が1個1000円、5個全部買うと5000円と、まあ、少々お高い食玩ではありますけれども、実際ジェットマンを見て、ジェットマン好きの方とか、じゃなくっても私のように、変形合体ロボットが好きな人、これ買ってみても絶対後悔しないキットだなっていうふうに思いました。まあ、お近くの、お菓子売り場とか、あるいはネット通販でお見かけの際にはお手に取ってみたり、詳しく調べてみて、ご購入検討してみてもいいんじゃないでしょうか。というわけで今回の動画はここまでとなります。よろしければチャンネル登録合わせまして、私の他の動画の方もぜひご覧ください。最後までご視聴ありがとうございました。